はい、どうも、しです。今回ですね、うつ病です、ゆっくり休めませんっていうことを、よくコメントとかでいただくので、それにサクッとお答えしようかなと思ってます。で、これ結論から言うとですね、当たり前なんですよ。当たり前です。もう私もめっちゃ気持ちわかるし、私も未だにね、そんなに休むの得意とは言えないかなと思います。もちろん昔よりはね、上手になったかなと思うんですけどね。で、なんでね、休むのが苦手が当たり前かっていうと、もしあなたが、うつ病のあなたがね、休むのが上手だったらね、そもそもうつ病になってないですよね。そもそもうつ病になってない。これも私もそうなんですけど、もうね、休むの得意だったらそもそもうつ病になってないよって話なんですよね。休むのとか遊ぶのが上手な人だったらね、上手にそのストレス解消して、ちっちゃくちっちゃくこう細切れにしてね、ストレス解消していってるんで、うつ病になりにくいんですよ。絶対ならないとは言えないですけどね、なりにくいんですよ。なんでまずはね、そのやっぱり、自分ってやっぱ苦手なんだ、しょうがねえなっていうことを分かっていただきたいんですよね。もう本当に休むの苦手だからダメだなって言って自分責めてしまって、余計休めなくなってしまうって悪循環になってしまうので、まずはその休むことが下手だっていうことを認めてあげてほしいなと思います。で、その上でね、そのゆっくり休む練習ってことをやっていきましょうよってことなんですよね。で、じゃあゆっくり休むってどうすればいいですかって聞かれると、これまた難しい問題で、ある程度諦めが必要になってくるんですよね。諦め、例えばその将来に対する諦めとか、これは一時的にですよ。もうずっと将来ずっとダメだとか、そういう話じゃなくて、もう今はとりあえず将来のこと考えてやめようとか、例えばなんか家族の対応に不満があるとか、もうとりあえずちょっといいわみたいな感じで、もう今はそれでしょうがないみたいな感じで無視するとか、その本当は遊びたい気持ちがある、ゲームしたい、アニメ見たいって気持ちがあるけど、なんか社会に復帰しないといけないしなみたいな、いろいろ考えると思うんですよ。もうそれとりあえずね、シャットアウト、とりあえずそんなのシャットアウトして、今はとりあえず現実逃避しようみたいな感じで、とりあえず休むっていうことにめちゃくちゃフォーカスを当ててほしいんですよ。もういろんな周りのことをシャットダウンしちゃってね。で、これは永遠にそうなっちゃうんじゃないかっていう恐怖感あると思うんですよ。永遠に私は現実から逃げてしまうんじゃないかみたいな恐怖感出てくると思うんですけど、それは大丈夫です。それは大丈夫。ほとんどの人がね、永遠に休むっていう才能がないんですよ。みんなね、休んで体力とか記録が回復してくると、なんかやった方がいいかなとか、なんかその社会復帰したいなみたいな気持ちが自然と湧いてくるもんなんで、もうね、一生遊んで暮らそうぐらいの感覚で休んでもらったら全然いいと思いますね。それがなかなか難しいとは思うんですけど、ある程度その思考をこうもうシャットダウンしちゃってね、もう自分の嫌なものは見ないみたいな感じで超わがままになってもらって全然いいと思うんですよね。大丈夫ですよ。そのめちゃくちゃ休んで他人に迷惑かけてもね、意外と世界っていうのは何も変わらないので大丈夫です。例えば私が今日この瞬間 YouTube やめても Twitter やめてもね、世界から消えてしまってもほとんど世界変わらないんですよ。大丈夫なんですよっていう気持ちがあるとね、少し休めるようになるかなというふうに思います。はい、というわけで、うつ病でゆっくり休めませんっていう方にね、コメント返しみたいなことやってみました。はい、今回はこんな感じでありがとうございました。